レッド。デルタ6。チャリー1.55。じゃあ、ブラジルレフトサイドバックオフ。パスワードはブリンカー、コンプリートフィールドアクロ、リクエストランウェイ07ディレクトです。ブリンプラス松島タワー、ディレクトベースアップルランウェイ07、ウィンド15ザート13、検視2964、チェーントゥマイフェイケーシチャンネル2。ディスリガード。じゃあ、ディレクトベースアップルブリンパース。ポジション。じゃあ、1スピードブレーキ。タワーブリンパース、ベースがチェック。ブリンプラスチェックユアラン、ランウェイ07クリアトゥラン、14ウィンド14ザート12、クロスインフム、ライト。ランウェイ07クリアトゥラン、ブリンパース、1ギアチェック。ジャップ。2ギアチェック。ジャップ。3ギアチェック。ジャップ。4ギアチェック。4ジャップ。